イート極道。俺の名前は鷲尾明弘、組織犯罪対策部、通称マルボーの刑事だ。向こうでは先代の弟分の高藤氏が待ってくれてるんだ。ここから2時間くらいかかるが大丈夫か？車酔いしないといいんだが。そして彼は三栗谷陽介、暴力団音焼組先代組長の実子であり現若頭である。今日は彼の腹違いの弟に会いに行く。車酔いは別に平気ですけど、結構遠いんですね。ん？場所知らないのか？君に関わりのある話だから向こうの居場所は把握してると思ってたんだが。知りません。知りたくもなかったんで。うん、本当によく来てくれたな。ありがとう。正直すごく嫌だったんですけど、何も知らないまま終わるのも良くないなって思って。甘利組長は何て言ってた？引き止めなかったのか？あの人、僕の行動に干渉しないんですよ。みたいだな。君らの間には一定の信頼関係があるようだ。甘利組長は君を身内みたいに思ってるんじゃないか？彼も家族はいないようだし。さあ、ところで2時間って他県ですよね。刑事さんが気軽に他県に出かけていいんですか？詳しいな。実はダメなんだ。急な呼び出しがあるからな。休日でも遠出するときは届け出や申告がいる。近場なら特に申告不要だが、今日みたいに臨県に行くときは伝えないといけない。近場ってどのくらいの？上の方針にもよるが、所轄区内ならって感じかな。結構大変ですね。気軽に遊びにも行けなさそうで。そもそも休みがゼロに等しいから特に問題はないな。なんかすみません、今日のこれは牧村補佐に言われてのことなんですか？違うよ、俺の独断だ。どうも甘利組長や君らは俺が牧村の手足になってると勘違いしてるようだが、そうじゃない。牧村とはある程度情報を共有することはあっても、直接こうしてほしいとかああしてほしいとかそういうことを言われたケースはほとんどないんだ。牧村からこういう行動に出ると聞いて俺が勝手に動く感じかな。大学に牧村が行った時も放置できないと思ったから俺が自主的に付き添ったんだ。利用されてるわけじゃない。それってまさに組の上の人のやり口じゃないですか。本人は明確な希望を口にせず周りを焚きつけて動かすって。ああ、そうだよな。俺も昔はそういうのは嫌なやり方だなと思ってたよ。自分の手を汚さない、罪をかぶらずに卑怯だと。でも最近はそれだけじゃないって分かり始めてきたんだ。というか多分そんなに単純じゃないんだ、暴力団員の内実ってやつは。甘利組長にしても相当な危険人物で、彼が組長になった時には下が離れていくんじゃないかという予測もあった。だが音焼組は今も勢力を維持したままだ。それは新海組長や三栗谷仙台組長の息子が甘利氏の就任を後押ししたということもあっただろうが、甘利組長自身に何らかの期待を持っていたり自分自身を重ねている組員が一定数いるからではないかと俺は思っている。組員の考え方は外部の人間が簡単に押し量れるものじゃないんだ。俺はそれを実感してる。牧村さんは甘利さんには人望がないと煽っていましたが。一般的な人望という意味じゃないかもしれないな。彼は誰からも信用はされていない。だが信用できないという意味では信用がある。嘘つき村の住人は逆を言えば正直者だ。嘘をつくと最初から断言しているわけだから。ところでこの会話、甘利氏は聞いてるのか？聞いてませんよ。一応僕もカバンやスマホを確認しましたけど特に異変なかったし。盗聴器仕込まれたことあるのか？大学の入学式の時に付き添いいらないって断ったらめちゃくちゃ怒ったらそれ以降やめてくれましたけど。どっかの誰かを思い出すな。音焼組先代元射程頭高藤治。こんにちは、お待ちしていましたよ。高藤さん、お久しぶりです。久しぶりだね、陽介くん。
最後に会ったのは進の葬式でしたか。大学院に進んだと聞きましたが、勉学に励んでいるようで何よりです。直接お会いするのは初めてですね。鷲尾です。本日はよろしくお願いします。高藤です。遠路はるばるお疲れ様です。今日は高速で。渋滞が怖かったので一般道で来ましたよ。この季節は観光客が多いから。確かにそうですね。特に最近はインバウンドだのなんだので増えてしまって。ここが高藤さんのお店なんですか？古臭いでしょう。若い頃の私はこの古臭さを嫌って家を出ましたが、この年になって良さがわかるようになりました。さて陽介くん、今日は私はこれから青葉くんに会う予定です。うちの店に彼が来ますので、別室で話を聞いていてください。直接会ってもいいんですけどね。多分あまりいい流れにならないので。鷲尾さん、あなたは陽介さんのそばについててあげてください。隣室で大丈夫ですか？わかりません。陽介くんが激高しそうなら任せます。抑えてください。彼の立場的にトラブルはまずいので。わかりました。鷲尾さんは僕の憂いを取りたいってそう言ってましたけど、これで何か変わるんですか？高藤さんたちが話すのを聞くだけで。君自身が言っただろ、何も知らないまま終わるのは良くないと。俺もそう思ったんだ。このことで君が何らかのダメージを受けるとは思うが、それ以上に。以上に？いや、何でもない。俺から方向性を提示したくない。とにかく今は。ダニー、なんでわざわざ来なきゃいけねえの？俺もう成人してんだから良くないですか？良くないよ。進むが存命の頃は成人年齢は二十歳だったからね。二十歳までは毎月君か君のお母さん、どちらかと必ず面談することが支援の条件だった。弟分からの頼まれ事だから私もそこは守るよ。面談つったって、毎月ってやっぱ多いですよ。1ヶ月くらいじゃ大して状況変わんねえし。君は覚えていないかもしれないけど、最初の頃は週に一度だったんだよ。厚子さんがああいう人だからこちらも大変だったんだ。ああいうって言うけど、しゃあなくないっすか？母さんだって別に普通に暮らしてただけだし、正直こんなにいろいろ干渉されるんじゃ生活保護の方がマシじゃねって。だったらそうしなさい。私からはもう支援はしない。君たち母子は金が湯水のように湧くものだと思っている節があるし、君の生い立ちを考えればそう勘違いしてしまうのも仕方がないが、温焼き組はそもそもそんなに金のある組ではなかった。私が君たちを今も支援しているのはあくまで進むの意思を尊重しているに過ぎない。生活保護を受けた方がマシと君も君のお母さんもよく口にするが、そうしたいならそうしなさい。でもそれはできないだろう。生活保護になれば君たちの生活レベルは格段に落ちてしまう。君だって私立の大学に通えなくなるし、毎晩のように友達と遊び歩くことはできない。君のお母さんだって同じだ。先月も言ったことを繰り返すけども、今のうちに支援した金をきちんと貯めて生活の目処を立てておきなさい。君たち母子に金を渡すのは君の二十歳の誕生日までだ。それ以降は私は一切感知しないよ。いいね？わかってるよ。それと来年は進むの七回忌がある。一度くらい墓参りをしに行ってやったらどうかな？ねえ、遠いしいいでしょう。母さんだって言ってないんだし。あれだけ可愛がられていたんだから、
そのくらいしてもいいと思うけどね。可愛がられてたって言うけどさ、実際面倒見てくれてたのは高藤さんじゃん。親父は自分の気が向いた時、家族ごっこしに来るだけの人だったし、別にな。それに、別にあの人、俺の実の父親ってわけじゃないし。青葉くん、そういう言い方は良くない。少なくとも進むは、君を息子だと信じたから世話をしたし、私に後を頼んだんだから。って言いますけど、母さんだって別に騙す気なくて、後で気づいたって言ってたし、親父だっていい経験っていうか、家族愛みたいなの体験できたんだから、よかったんじゃないですか？死ぬまで信じてたんだから、別にそれはそれで。それに暴力団の組長が父親で、しかも殺人事件で死んだとか、ものすごい重いじゃないですか。就職とか関わってくるかもしんないし。だから実際違うって母さんから聞いて、ガチで安心したんですよ。これ俺、悪くないでしょ？そんじゃ、生活費どうも。また来月来まーす。ああ、また来月、厚子さんによろしく。ふざけてる。なんで、あんな、どうして。よく我慢した。よく耐えた。偉かったよ。陽介くん、嫌な話を聞かせたね。高藤さん。鷲尾さんも、ありがとう。今まで、機会がなかったけれど、これは、もっと早く、私から陽介くんに教えるべき事柄だったかもしれないね。あちらでもう少し話そう。私が知っている君の父と、あの母子のことを。ニート極道が宝島社よりついに小説家。動画を最後までご視聴いただきありがとうございました。いいねとコメントもどうぞよろしくお願いします。実写化、漫画化を目指して頑張ります。